対無理ですよね。子供にどこまで教えられるのかなっていうのはやっぱり不安に思うんですよ。2020年度から新しい学習指導要領が施行され、小学3年生から外国語活動が必須化、5年生からは英語が教科として導入され、スピーキングテストも実施されます。保護者の反応は。話すことも大事になってくるから、発音とかもあるだろうし、分かってる英語でちゃんと対応できるかなっていう。ネイティブの先生とかだと難しいんじゃないかな。自分じゃ無理ですよね。教育大手ベネッセの対策を伺いました。特に習得が難しいとされる話す力を身につけるために、真剣ゼミ小学講座では話し相手として AI キャラを導入して、英語を今から学ぶ小学生のお子さんでも恥ずかしがらずに気軽にどんどん会話を楽しんで話す力を伸ばすことができる AI スピーキングというコーナーを4月号からリリースします。 AI スピーキングの特徴は、お子様の好きなテーマを選んで話すことができて、またお子様の話す内容に合わせて AI キャラがいろいろとリアクションしながら会話を続けてくれる点です。AI との会話が続いていく中で、お子様が自分の知っている単語やフレーズを自然と自分なりに使いこなして話すようになるので、実践的な力へとつながっていくんです。話すテーマはレベル別にご用意していますので、英語が初めてのお子様でも安心して取り組んでいただくことができます。受講費内で英語4技能、聞く、話す、読む、書く力まで身につく真剣ゼミ小学講座4月号、今なら1ヶ月からご受講いただけます。ぜひこの機会にお試しください。